どうも皆様こんにちは、おじチャンネルです。本日もご視聴ありがとうございます。私は30代フリーター、トネマリゾートバイトで箱根にお邪魔しております。そんな私の日常をお送りしているチャンネルでございます。ちょっとでもいいなと思ってくださった方はチャンネル登録や高評価低評価、辛辣なご意見コメント質問何でも待ちしております。ということで今日はリゾートバイトの箱根編初日でございます。今から仕事に向かいます。まあ、どんな人がいるのかとか、どんな仕事をするんだろうってまだあんまりわかんないんですよね。というのも今回のリゾートバイトの職場は全般業務、まあ、いろんな仕事に従事する感じなので、今日はこれをしてね、明日はまた違うことをしてねっていう感じになるのかなって思ってるんですけど、まあ、そのあたりも今日行ってみて感じたこととかあれば終わった後に報告したいと思います。ということで仕事に行ってきます。あ、行き過ぎた。ただいま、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 ふぅ、ということで初日の勤務が終わりました。今日もちょっとボリュームをギュッと下げてお送りします。実は仕事が終わって汗が気持ち悪くてお風呂入っちゃいました。なので今はお風呂からただいま戻りましたっていうことです。この解説いらないか。仕事の初日が終わりました。初日の感想はグッドでした。まず今日はフロント業務でした。お客様が来られて受付する場所ですね。その場所でどんな風に説明するとか研修していただきました。もちろんまだお客様の応対はできてないんですけど、どんな風に言うんだよとか、何を説明するんだよとか、そういうことを教えていただきました。っていうか本当にこんなこそこそ声で申し訳ないです。まあ覚えることはいっぱいあってパンクしそうだし、今も全然もう覚えてないんですけど、めっちゃめっちゃ高圧的な人とか、早く覚えろよこらみたいな人がいないと思うので、今のところ今日だけですけど、今のところいないので頑張れそうだなと思ってます。まあもちろん自分がしっかり覚えて仕事に貢献するっていうことも必要になってくると思うので、少しでも早く戦力になれるように頑張りたいと思います。あとはお客様が過ごされる施設を今日は私自身も利用させていただきました。3時間っていう時間を使って、休憩も含む3時間なんですけど、1時間は休憩時間なんですけど、施設をタダで無料で使うことができました。それがめっちゃ良かったんですよ。私が今働いているところは、まあ、プールとか温泉とかそういったものがある複合施設なんですけど、そういった施設を思う存分使っちゃいました。もう仕事中ではあるんですけど、そんなの忘れてももうクソ満喫しちゃいました。めっちゃ良かった、箱根最高ってなってました。ということで今日は仕事初日の感想、まあまだ全ての人とご挨拶できたわけじゃないので、まだまだ人間関係の面ではわからないところあるんですけど、まあ、自分の努力も必要な部分ではあると思うので、仕事しっかり頑張っていきたいと思ってます。どのぐらいの声出したら聞こえちゃうのかちょっと実験したいわ。聞こえてますか隣の人、どうなんだろうということで今日もちょっとこそこそ声で本当に申し訳ありません。あんまりねうるさくしちゃうと出られなかったりとか、何言ってんだよ隣のやつっていう風になっちゃうんで、お許しを。ということで今日も本当にご視聴ありがとうございます。皆様も一日お疲れ様でした。明日も良い一日を。